こちら。さあ、英単語授業がやってまいりました。86回目の今日の単語はですね、パートタイム。さあ皆さん、意味はどうでしょうか。非常勤のという意味ですね。さあ問題は、なぜこのパートタイムが非常勤のという意味につながるのか。それはスペルですね。つまり続きにヒントがあります。もちろんパートタイムイメージはありません。パートは一部という意味ですね。そしてタイムは時間ですよね。ですから営業時間の一部の時間、そこで勤務するというイメージを持っていただきますと、非常勤のという意味につなげやすくなるかと思います。そしてパートですね、一部という表現が出てきましたので、こちらも合わせてですね、押さえていただけると嬉しいかと思います。それは、パーシャル。もちろん、パートという単語が隠れておりますので、この意味につなげるのは、それほど難しくはないかと思います。一部のという意味の形容詞ですね。ですので、パートタイム、非常勤のと合わせて、押さえてください。で、ちなみに、このパートタイムですが、公式問題集、トレーニングのリーディング編、こちらの246ページにも掲載されておりますので、合わせて参考になさってみてください。そして我々はですね、皆様の TOEIC、スコアアップ、こちらになるべく早くですね、つながるように動画を毎日配信しておりますので、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。